睡眠時無呼吸症候群を放置すると発症リスクが高まる疾患は何でしょう？合併症っていろいろありますけれど、一番有名で多いのが高血圧ですかね。アンチ性高血圧って言われたりします。なぜ睡眠時無呼吸症候群だと高血圧になるかご存知ですか？仕組みとしましては、睡眠中に繰り返される低酸素状態、不覚醒な状態、これらが交感神経を刺激しまして血管が収縮、これが血圧高まるというところになります。睡眠の質が下がるので日中にも影響しまして持続的な高血圧状態というようになっていきます。他にも睡眠時無呼吸症候群の合併症というのはいっぱいあります。例えば糖尿病、高脂血症、高尿酸血症、それ以外でがんも関わってきます。他には認知症、逆流性食道炎、あとは心臓関係ですね。心筋梗塞、不整脈、こちらも出てきます。寝ている間無呼吸になっている方は放置せずに早めに受診してください。